ずっと10年ぐらい作ってきてみて、10日ぐらいが、あの中野の、あの長野県でも一番遅い産地の方ですので、かなと。だから、南進の方へ行くと、10月入ったと同時ぐらいでいいのかなっていう感じはあります。うん、あとそれと、そこにあの、カットして似た理由があるんですけど、それ羽出しを、あの中野新港、ただ、ポロン鍋で、あのおちょこ1、2杯の水を入れて、煮ただけで、一切砂糖とか添加物加えてないんですね。それであの煮て冷えるとそういう状態になります。ですから、あの加工、アップルパイみたいにすると非常に赤が出てくるかなって思ってます。ちょっと余談です。はい、ありがとうございます。